Hello YouTube, this is Resonance from Soul Eater. 澄んだ魂の日が胸を刺すなら言葉よりもと強い響きが今聞こえるか僕に目を合わさず胸に招かれんだく行き先もろかぶってる危ない夜を走れ深追いしすぎた眩しさがある夢に続いてもそんな魂の日が胸を刺すなら言葉よりもっと強い響きが今聞こえるかやっとわけはどうだっていい道すがらで触れた瞬間の傷の分だけ確かになれる